嫌が出ちゃうんだろう。ありゃ。やべえ。やべやべ。スイッチが、やんべえぞ。タイトルから変えてね。やべえ。編集。カテゴリーも重りになってない。やんべえやんべよいしょ。え。なんとなくつけちゃった。おもり、RPG、ホラー、インディーゲーム、アドベンチャーゲーム、ストラテジー。やねんて。なんかおかしくね？おもり、ジャパン、ジャパニーズ。あれ？これもう合ってんのか。よいしょ。うんとこしょ。どっこいしょ。ほな、いきますか。安眠やな。安眠枠やな。はい。睡眠導入ゲーム。さあ、みんなどこへ行った？見送られることもなく。とりあえずやっぱ溺れるとかっていうくだりやったから上かな。みんな空ばかり見。マリちゃん？マリちゃん。おもり。見つけてくれてありがとう。うん。ケル君も、オーブリーちゃんも、ヒロ君も、他の子供たちも、全員いなくなってるの。森全体が濃い霧に覆われていて、ここ以外、全部霧の中に、みんな、水の向こうにいるのかな？探しに行きたいの。え？まさかパーティー、マリちゃんと二人？一緒に来てくれる？怖いと思うけど、おもりならできると信じてるよ。おー、ここで待っててあげる。まあ、行くしかないんやな、多分。はい。ありがとう。さすが私の弟。一人にならないよう、そばにいてあげるからね。あなたのこと。おもりは一人が嫌いだもんね。なんというかやな。だって現実ではつい最近まで一人やったもんな、ずっと。本来は一人が嫌いなんやな。うわ、マジか？X 押せねえ。ってことはパーティーに入ったわけじゃないんや。押されへんもん、X。X 押せません。怖がらないで、おもり。私がついてるんだもん。指一本触れさせないんだから。何から守ってくれんの？指一本触れさせない？クラゲ的なこと？バケツとシャベル。行くか。これだからポケモンで言う波乗りができるようなんやな、多分。いいっすね。居合斬り。高いとこ登る。波乗り。心を落ち着かせて。怖がらないで。マヤミキちゃんか。あなたが思うほど怖くはないはずよ。俺は泳げない？でも、俺ってか、どっちやもうややこしいな。おもりくんの現実のキャラも自他だやん。でも漢字自他だってことは俺か？溺れるのが怖くなくなった。それってどうなのな？なんか溺れる怖さってのはさ、完全になくす。まあ、でも、泳がれへんよりかはな。犬かきの方が難しくない？犬かきって簡単か？海やったら簡単なんかな？いや、波乗りやー！
いいね。波乗りですやん。ここは下はくぐられへんか。波乗りや。うわな、これ結構、うわぁ広いよ。いや、これ広すぎるよ。マジかよ。ほんまもの海？ L 押してる。あ、見られへんのか。マップ無理か。なんかスイカがぷかぷか浮いてるとかあんのかな？あ、よかった。そんな広すぎはせえへん。ダッシュはできへんと。はいはいはい。あ、そんな広すぎひんかった。よかったよかった。え、これ、左か？いけんの？いけんの？ここには何もない。それってのはこっちも一緒か？一緒やな、OK。右も多分何もないんやろ。で、上行こう。よいしょ。ですよね。こうしてこう。はいはいはい。上行きます。ん？俺らどこおる？なんや？人影見えるな。何ですか？話しかけれんのかな？行くしかないのか。あれ？人影ないか。やっぱまっすぐしか行かれへんのかな？人影おるやん。あ、消えた。人影おると思ったら、消えました。人影ってあるか？人影、消えた。オアシスかな？左側も行ってみるか？これさ、どういう原理なん？これどういうこと？どういう世界？おぉ、なんかあるやん。ミーケ。生産カリミーケ。生えてる？で、その根っこはさ、これ、海じゃないのか？浅いのか、結構。これなんや？ドクターこと、うん？うん？倒れた、スツール。ん？整えられてないベッド。何年も使われていない。汚い洋服ダンス。中は空っぽ。なんかやるでな、ドクターこと。葉っぱが乾いて脆くなっている。画面の向こう側から何かがこちらを見つめている。え？目合ってんの？ここ何の意味があったんや？あれ？マリちゃん？マリちゃん？ピッチャー。いやー、わからんな。とりあえず、取りこぼしないように左右に移動せなあかんか。ああ、やっぱあった。おお。ほう、なんかスイカありそうやな。ないか。マジか。いや、なんかスイカありそうにな。コート掛け。特に。古い暖炉。で、なんで触られんの？白い詐欺草。夢でもあなたを思う。夢でも。またテレビ。なんじゃこれ。
双眼鏡見ようか。多分見るべきは下やんな。だから行き止まりないの？上行ったりして、え、上どこまで行けんの？え？見るべきは下でしょ絶対。これで右端まで行って、雲ばっか、まあ、霧か。いや、なんか頭おかしくなるな。多分見るべきは一番下やと思う。なんか見えるかな？わざわざあんねんからなんか見えるやろ。ね、ない？嘘？一面の霧っていうだけ？え、なんもないのか。ちょ、俺見つけられへんかったな。どっかにはなんかあったんかな。ここに光はない。何やったんやろ。ちょっとわからんかった。ただ俺はわからんけど進むぞ。今の俺はわからんけど進みます。こう言って、人影はあるけど、なんかあるなぁ。なんじゃこりゃ。滝？これもう先行っちゃいそうやな。ちょっと左側行ってみるか。昔の俺やったら今のところで10分悩んでた。確かに。悩んどったというか、双眼鏡をほんまにくまなく探そうとしとったよ。何か映るやろうと思って。ただやっぱその、なあ、人生限られてるもんな。ああ、俺そういやさ、ああ、なんだっけ、なんか、序盤にもさ、こういうとこあったやん、網だくじになるとこ。あそこもさ、行けてへんねんな。なんか降りれんの？え、むず。どういうこっちゃ？え？なんでここにあんねや？一回置いてみるか。わざわざあんねんから。関係ないんかな？関係ないわ。何やってん？え？関係なくないのか？は？え、関係なくねえ。左側行けるようになってる。いや、話変わってくるって。なんかあるし。なんかありますやん。これ、マリーちゃんと二人で、あれ？ここ来たか？マリちゃんの死因の予想？どうやろうなぁ。湖の、あ、漠然とな、ピクニックから連想してそうやって言ったけど、まあなんか今の材料で推理できるとしたら、なんだこれ。え、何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 これ。銃弾みたいなやつ。魚雷。え、何これ。何もできへん。でも今のある情報で考えたら、あの湖の歴史でも、湖の歴史やった場合、ヒロ君がもっとトラウマになってそうかな。これ何も抑えられへん。あれ？押せもせへんな。何やったんや。今のやつ。湖で溺れて溺死。岩場の上から飛び込んで、それをマリちゃんに助けてもらって、そこで
マリちゃんは俺を助けたけど亡くなった？どうなのな。とかまあなんていうのかな、材料がなさすぎるけど、まあ考えられるとかやったら、なんかついお姉ちゃんに八つ当たりかなんかしちゃって、お姉ちゃん自殺とか。さすがは重いだね。何が？今までずっと水が怖かったのに、ここまで泳いでこれたんだ。それとかやったらなんか結構、な。でもちょっとあまりにもなんか説明なさすぎやもんな。でも今の状況でもさ、正解できる人は正解できんのかな。つまりそんな IQ は持ち合わせてないわ。でもまだ怖いものが一つ残ってるよね。何やろ。で、高いところ大丈夫、雲大丈夫、水大丈夫。そこにバジル君。なんかバジル君はな、なんかバジル君の後ろに何かもおるから、バジル君はなんか見て見ぬふりしたんやろな、なんか。で、もしかしたら最悪、なんかそのマリちゃんが死ぬ瞬間かわからへんけど、なんかそれを写真撮ったんちゃうかみたいな。まあ、ないかな。でもなんかバジル君は逃げもしたんやったっけ。これわかるの？意図的に写真？なんかさ、だってバジル君最初にさ、なんか自然なのを写真撮りたいみたいなこと言ってなかったっけ？だからなんかマリちゃんの死が、じゃあでも自殺やったら自然、あの自殺もある意味自然とかおんのかな？なんかとっさに撮っちゃったとか？いや、どうあるなぁ。わからん。もう、早めにさ、その、マリちゃんの死に対する、その、なんていうか、考察とかをさ、今のうちにしとかなあかんのかな。そうじゃない、もうすぐ、なんていうか、明かされてしまうってこと。なんか俺、あんまそういう、反射的に。まあ、そうかな。だって、そのさ、冷静に考えたらさ、なんかその、なんかあんま良くない写真を撮ったら良くないっていうのはわかるやん。なんか良くない写真を撮っちゃった、良くない場面を見て見ぬふりしたとかなんかなっていう、あのバジル君の描写、後ろに何かがあって、やっぱ目やん、すごい。ちょっと分かれへんわ、考察は。それもちょっと克服しづらいもの、これもピンとこへんしな。予想しながらやった方が面白い。あ、そうなんや。あ、でも、にしては材料少なすぎひん？それとも結果知ってるジョーダンからしたらもう揃ってんのかな？なんか俺からしたら、なんかあまりにも、小出しすぎるというかさ、ちょっと俺からしたら、この問題解けそうにないねんけどって感じやねんけどな。このまずほら、この怖いものが一つ残ってる、ちょっと克服しづらいものっていうのもよくわかれへんな。マリちゃんが死んでるという、死んでるというのを受け入れるか？情報量は少ない。でも、確かに予想はできんのかな？ちょっと分かれへんわ、それは。マリちゃんもちゃんとは言うてくれへんな。俺は何を克服せなあかんねや。滝は登ったけど。なんか、ライトあるなぁ。霧もあるし。でも、サンズの川にしてはさ、まあ、滝やっても、そうか、大きい川の可能性あるか。これじゃサンズの川かな。ちゃんとマリちゃんの死を、この精神世界でも、てか精神世界で改めて受け入れるシーンなんかな、ここは。どうなんやろう。じゃあ、マリちゃんの死を受け入れちゃったらさ、あのピクニックで回復とかもうなくなっちゃうんかな？なんや、ここ。
この島。やべやべ。迷子なるよ。こっち正解ルートなんかな。なんじゃこれ、やば。ダメだ。これ迷子なる。マクゴナガルや。やべ。これやっちゃったか。いや、なにこれ。助けてくれー。わからん。あ、え？バジル君か。消えた。この世界では一応バジル君を、あの4年前のみんな、俺、大振り、ヒロ、ケルで探しとったっていう設定やったやん。あ、このカーテンさ、あのピアノのとこやんな。喋ることないの？いや。ああ、それはあの、このおもり配信の前。当てなくてもそういう予想しながらでも喋れるし、そっちの方が面白い。いや、でも、にせよさ、あの、いや、だからジョーダンは答え知ってるからさ、あの、なんていうの、一個一個で、あ、ここの、この要素も一応、その要素に繋がってるんか、っていうふうにこうさ、今これ、おもりをさ、ジョーダンは少なくとも自分でプレイしてるやろうから、2回目、もしくはさ、誰かの実況とか見てたら3回目やったりするわけやん。攻略サイトとか見てれば実質4回目とか。だからさ、なんかその、細かい要素をつまめるかもしらんけど、俺からしたらさ、マジわからんねんな。だからほんまに、そこは、ごめん、その期待に応えられへんのは。俺の頭じゃ、ピンと来てへんし。だって俺はさ、なんかピンと来たり、あ、これこうちゃうかと思ったら、多分言うてるかな。さっきのここがサンズの川。あ、だからそれはまあなんかそうなんかなって思ったから言うてる。うん。別にそのなんか、なんか当てに行こうと思って言うたじゃなくて、今、普通にプレイしててそう思ったから自然と出ただけ。だからその、考察どうって言われても、俺がピンとくる箇所じゃなかったら、なかなか言われへんわ。なんか思いついたら言うよ。これでもさ、この後ろのカーテンや、これデカカーテン。ピアノがあった部屋やな？おもりんちの。あの、1階の右側の。まあ、確かこれぐらいでかかったはず。で、こっから、デカーテン？こっからこれ開けたらツリーハウスが見えるはずやったけど夜やってんな？おもり。大事なことを忘れてるみたいだけど、教えてください。おもりはそれでいいの？いった。このカーテン、前に見たことあるよね。前？湖に行った時に？え？あれ？うちのカーテンじゃなかったっけ？私はここまでね。マリちゃん。来るべきじゃなかったのは分かってるわ。ただ、みんながいないと寂しくて。私のセリフじゃないかもしれないけど。まだそこにいるんでしょ？ジタだ。おもりじゃなくてジタだになったな。この精神世界で。ずっとマリちゃんは一貫して俺のことをおもりおもりって言うとって、他のキャラクターもみんな俺のことをおもりって言ってた。私のセリフじゃないかもしれないけど、まだそこにいるんでしょ？自他だ。これは俺に言ってんのかな？プレイしてる。まあ、俺、プレイしてる俺。ひいては現実世界の俺。精神世界の俺ではなく。マリちゃん。会えなくてすごく寂しいの。もう亡くなってるもんな。カーテン開いた。え、成人世界終わり？嘘でしょ？さようなら、私の弟。マジか。え、このあと2日の成人世界のターンって、
え、もう精神世界、でもまだまだ精神世界冒険したかったけど。え、俺がなんかストーリー進めちゃったんかな？え、やっと、マリ姉ちゃんと別れられるシーンなんか？マリ姉ちゃん、紫じゃなくなってるもん。俺と同じ色や。行っちゃった。え、じゃあマリ姉ちゃんのピクニックとかなくなんの？なんじゃあれ。目ん玉がすごい。途中精神世界じゃなくて現実世界やりたいとか言ってた。いやだって俺まだやり残したこといっぱいあるはずやのに。え、嘘。これ登ったら異世界じゃね？え、何これ？あ、違う。で、下行ったら何やったんや。いや、急にさ、精神世界がさ、なんかもう終わりみたいな雰囲気出してきたからさ。え、行けんの？おい、何やこいつ。ちょうちんあんこ。いや、まだやり残したことがさ、いっぱいあるのにさ。で、もう精神世界終わりって思っちゃって。おー、ブラックキアルー。カエルと過ごすとき。カエル、あ。ケロケロ。出た。みんな言うよな、これ。何かを待ってるの。みんなこれ言うてくる。M。マリオ。あ、これ、残り6個。ウェルカム。ウェルカムトゥブラックスペースか。ウェルカムトゥブレイク、ブラックスペース。で、そうか、ブラックキーやもんな。ホワイトスペースならぬブラックキー、ブラックスペースいけんのか。なんかゲームボーイのゲームやんな。で、この右側がブラックスペースへの扉なのか。俺だってまだ巨大な風車の間とかやってないもんな。え、これマリちゃん。はい。え？なんや。え？バジルの。え？そうか、なんか、マイ、あれ？え、これ、見るか。ぐちゃぐちゃなってる。え？スイカ食べてる、オーブリー、ぐちゃぐちゃ。え？え、なんでバジルの写真も？オーブリーの傘の写真。バジルのアルバム。黒く塗りつぶされてるな。何やったんや。いや、これどこ？俺どこおんの？地下の世界か？水中ステージ？なんじゃここ？あ、L じゃなくて R だよ。奥深井戸。ほう。これ上行くべきやったんかな？わかんねえ。こっち正規ルートやったんか？いや、どっちにしようかな。でも、こっち進んじゃうか。この人。
なんかエージェントワニみたいな感じだな。ちょ、一旦じゃあ枠替えします。枠替えスクワットします。わかんねえ、なんじゃこりゃ。とりあえず初めて地下来たな。あの触手の正体が、あいつの本体が多分おるはずやねんな。タコなんかイカなんか知らんけど、まあ、多分タコか。ここで出会えんのかな。地下ステージですよね。よいしょ。ちょっとじゃあスクワット10回するか。んー、1、2と。いやー、わからんなー。通行ワニ、ここは相乗り限定だぜ、坊主。お友達を連れてまた来いよ。あ、じゃあさっき上行かなかな。ってことは今こっちをダッシュできる。タクシー。よう、坊主。行けてる場所に行ってみないかい？最後の楽園ってところがおすすめだぜ。今時でナウイって言われてる場所だぜ。もう大人気スポットなんだぜ。ほらほら、遠慮しなくていいんだぞ。別に噛みついたりしねえからよ、多分。最後の楽園行ってみるか。一人で行っちゃっていいのか？はい。いや、ちょっと揺れたけど悪くはなかっただろ。ほう。若者のすべて？最後のラストリゾート。なんじゃこれ。え、なんか、俺かあれ。ヒーターかな？なんかブレーキ音じゃん。カモメさん、最後の楽園。無限道路。なんか、すごいし、急に、この地下はなんか死に近い感じするな。え、これだってさ、はてな。これ蹴るかい？重り、ここにいたのか。どこ行ってたんだ？お前がいなくなってた間に、みんな、騙されて契約しちゃった。みんな、就職したんだぜ。どういう展開？むすん。立派になったもんだな。俺の仕事は観光客に最後の楽園の場所を教えること。めっちゃ笑って笑顔や。あそこは俺の職場でもあるぜ。スイカにしか目がいかん。なあ、このマッチョ。あ、マリちゃんおるやん。あ、シャーリーもおる。あそこだ。ちょっとついてかれへんな。何あいつ、カニのハサミみたいなやつ。やっぱ思ってたのと違うし、つまんねえんだわ。こんな仕事辞めさせて、みんなで一緒に帰ろうぜ。ヒロは最近出張が多い。オーブリーはずっと最後の楽園の5階で働いてる。先にオーブリーのとこに行こう。おー。とりあえずはスイカ。いや、オーブリー。あー。なるほど。グーマン。ねえ、君。そうそう、そこの無表情な子。新鮮な牛乳が欲しいって顔してますね。牛牧場の絞りたて牛乳が欲しいんですね。世界一新鮮な絞りたて牛乳なら気分もスッキリになりますよね。高くね。いいえ。
マジ？アサリを一つ抜けた。あ、なるほど。ここ水中やから裸でアサリあんねや。これいやー買うか。はい、腐った牛乳、鮮度が半端じゃないですよ。グーマンやば。え、ハズレやったんかな。いやちょっと待てよ、やばいってこいつ。今のはハズレやったんか。何こいつ、当たりの牛乳もあんのかな。でも500アサリってバカにならんぞ。グーマン珍しい。そうだ、タッカーもうこいつらめっちゃ嫌やん。なんなん。おう、いやこれだって4人取りたいやん。何こいつら、むちゃくちゃ嫌なんですけど。100% 天然ミネラルウォーター。もう何こいつら。いやもうなんでしかもそういうこと言うの、めちゃくちゃ嫌やん。アサリって普通に入ってるよな、お金に。このかき氷とかも行きたかったな。戻れるようになんのかな。スリル、かも。いやもうマジで嫌やな。うおー、なんやこれ。そう、なんでマリちゃんおんの。おーい、マリ、こいつやっと見つけたよ。あのマリちゃんとはまた別か。あー違う感じやな。おもり、また会えてよかった。だって俺のことジタだって言ってたもん、さっきのマリちゃんは。お姉ちゃんに会えて嬉しくないの？いや、おもりっていつもこんな調子だろ。生まれつきこんな顔なんだからあんまいじんなよ。とにかく話を戻すだな。仕事ってお金を稼げるけどめっちゃつまんないんだよな。だからこれからおもりと一緒にオーブリとヒロを迎えに行って、それから探すんでしょ、バジル君を。そうそう、それそれ、その通り、その予定。うん、うん、思い出してくれてよかったわ。他に困ったことはない？多分大丈夫。俺の上司俺のこと大好きだし、最後の楽園に行ってくれ。すぐ終わるから。ほんまか。まあ、ケル君がそう言うなら行こうぜ。おもり、早く俺のボスに会わせたいな。すげえ人。ほんまに人か。ワニエージェント、了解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 、承知、合点。アサリ、穀物のジュース、レンビ、はは、面白い冗談だ。いやマジで面白い、すげえ面白いな。マジで。よく落ちる魚はなんだ。なんや、よく落ちる魚。ん、初の落とし子。タツノオトシゴで魚か。サバ、すんばらしいジョーク。え、これ、え、なんで、え、なんでか分からへん。ラーメン、え、なんでなん。よく落ちる魚はなんだ。サバ。え、え、サバって英語でなんて言うんや。
サーバー、サーバー、英語なんで読むやん。マカロン、マカロン、え、どういうことや。よく落ちる魚なんだよ。なんでサバなんや。サバ落ちる、サバ落ち、サーバーダウンのこと？ほーん。あー、サーバーとサーバーのダジャレやったん。一旦セーブするか。これでもセーブ。これ。あー、まあ、まあ、このデータ、セーブするか。上書きしよう。サバ落ちやってんて。ジョージ、おい、そこのあんたら客かスタッフか、全然わかんねえ。ここら辺工事ばっかなんだから制服ぐらい買ってあげりゃいいのに。ちょっとアサリは拾う。なあこいつ。ヘイズ、やっと休憩入ったぜ。あんたたちも都会行こか。都会行こって感じするぜ。都会って飯はうめえが水はくせえんだろ。おう。で、シャーリーン、あの、プールの水を他の人にかけないでください。お願いします。どういうこと？そう言われるとってやつだよ。うわぁ！注意注意。プール幽霊注意。プール幽霊？このプールはきっと出る。はい。やのに入るの。戦闘か？プール幽霊と戦闘？何や。いや、わからんな。なんかあるし。ゴーストパーティー。お化けの宴。なんじゃここ。ゴーストパーティー。なんですかこのプール。宴やって。とりあえず、ブラックキーがあるんですよね。あ、L。お、あ、じゃ、え？これどういうことや？ゼロの狭間に王の狭間に。ゼロの狭間に王の狭間に？あ、これか。なるほど。はあ、はあははあ、は。王はウェルカムであるよな。ウェルカムの王でしょ。ですよね。ウェルカムトゥーの王やな。はい、見てみよう。いやー、何か模様やったな。ほう。ここはそんな広くないな。オッケー。何これ、何じゃこいつ。ピニャータボーイ。ちょっとこいつ話しかけるか。え？なんか幽霊なんか。え？シルクハットお化け。おお、そこの若者たち。いいタイミングで来たわい。我が輩、ちょっとピンチなのじゃ。知り合いに招待状を送って、この宴に招こうと思ったのじゃが。そろそろ時間じゃというのに誰一人顔を出してくれるのじゃ。一人も来ないのじゃ。バカげておる。普通のお化けならここでブチギレるやもしれぬが、我が輩ぐらいになるとわかる。奴らは来る途中で迷子になってるだけなのじゃ。それもそうじゃ。
招待状は送ったが、宴の会場を書き忘れたんじゃからな。それはじゃあ迷子にはなってないです。我が輩はジェントルマンのお化けじゃから、ゲストが全員揃うまで宴を始めるわけにも、全員どころか一人もおらんねやろ。5人くらいは来るのか。しゃあないな。おお、かたじけない。この数枚の地図に会場への道順を書き込んだわい。これシルクハット印のスタンプもついておるじゃん。ちょっと不気味な地図、いいね。ゲストたちに配ってほしいのじゃ。そうすればきっとここにたどり着けるじゃん。誰な。全部で6枚。そのゲストたちは誰。大事なもの。ちょっと不気味な地図。まあなんかわかんのかな。ヒーローサンド。え、いいの。はいはいはい、ピクルス。あ、全部いけんのか。完璧に焼き上がったローストチキン。かき氷、ここで食えちゃうの。宇宙食全部揃ってんねんな。パーティージャッシュ、人呼んで万能のジャッシュだぞベイベー。はあ、ここでこれ買えんねや。いらっしゃいませー。この王は何なん。お化けの王だ。今まであった豪華なやつ、お寿司とかあったっけ。オールスターだよな。ジャンクフード、怪しいゼラチン。なんか食べてみた方が良かったかな。全部幽霊のパーティーだ。全部食うてみるか。回復だけじゃないんかな。なんか回復だけな気するけどな。ただあのスイートハート城のケーキの前例があるからな。いやまあ回復だけか。はい、しらみつぶしでいこう。まあこれぐらいすぐやからな、言うて。迷うくらいならやりまくろう。もしかしたら全部制覇っていう実績があるのかもしれん。ただあのシルクハットお化けは俺のことどういう目で見てんやろな。ごめんな、食うだけ食うで。俺って YouTube はよく見るか。というとどういうこと。どういうことっすか。 YouTube をよく見るか。見てる動画に広告は流れる。見てる動画に広告は流れる。流れるんちゃう。あの、え、 YouTube プレミアムじゃないかってこと。 YouTube プレミアムじゃないよ。動画を見てる途中に広告動画。え？ほう。かな？普段よく見る。邪魔なってる。そんなに見ないから気になる。いや、YouTube 普通に見るけど、広告は全然、なんとも。いや、まあ、それはないに越したことはないのかもしれないけど、別になんとも思わんから。だって、言うて、長くて1分とかじゃん。弟くんよく来たね。ちょっとは元気になれたかな。ピクニック3人で。でもピクニックできへんやん。そうそう、俺まだまだこんだけやってへんからな。あ、お化けの宴。あとでそれ解決しとく。どういうこと？え？そ
それ解決しとく。ほう。広告が流れないようにしとく？え？どういうこと？ちょっと分かれへんな。はあ、もう俺これごめんな。なるほど。じゃあ、しょうちゃん。もうマジで嫌よ。もう、あ、間違えた。あー、うるおしたかったのに。いや、もう、もうあいつらほんま嫌い。許さんからな、俺は。この辺売るか？売っとくか。いや、まあどうしようかな。腐った牛乳、腐った牛乳。あー、名前何やったっけ？こいつらの名前。グーマンか。こいつ。もしこいつらとペットロックするってなったらな、絶対に俺はパー出し続けるよ。マジで許さん。じゃ、とりあえず、オーブリーに会うとこぐらいまで行く？ラストリゾート。なんかおるな。あ、サメかな？グラサンのサメみたいなのがおる。またグーマンおるやん。カジノか。リゾートやから。なるほど。エージェントマンにもいっぱいおる。はぁ。まあ、あるでな。ここでエージェントマンが出てくるのの、と、なんかその、いろんなところで連絡取り合ってるってので、廃品闘技場にもおったんやな。さあ、君は誰や？お花。仕事な。お花や。電話が鳴り続けて大変なことに。ワニエージェント。こいつら何にも話さへんな。は？なるほど。え？あ？は？なんじゃこいつ。え？あ、俺が不審な動きせえへんか。見張ってんのか、この左右の動いてるワニエージェントは。ほんまに分かったか？左から行くか。ショーンとレン、最後の楽園いかがお過ごしでしょうか？楽しんでますか？みんな働いてんねやな。あれ、この人おったな。アメリア。ああ、なんでこんなことになってんの？ここ一週間ずっと変なことばかり。この人、え、エドワル、ジャシー、兄ちゃんにここで待てって言われたんやけど、なかなか戻ってこへんのよ。関西人か、ジャシー。これなんて読むんや。なんて読むの？サメ肌か。サメ肌社長って誰やろ。その人に話をつけるらしいねんけど。 N はルーレットのそばにやな。これは多分ハズレなはず。 Welcome to Black Space。 なんやな。お、消えた。なんかカエルターンおるな。コーヒー、うーん、ちょっと休憩しないとな。出た、走り回ってるやん。スロットを回しすぎて腕が痛くなってきた。ラッキーやけ。じゃあ、ね、2文字、眉か。相変わらず走り回ってんねんな。すす。うん、気持ち悪い。なんか世界がぐるぐる回ってる。気のせいなのか。そして、憎きグーマン。あ、これお兄ちゃんかねえ、君。ああ、もういいよ。ああ、もう帰ってくれ。俺はグーマンアンチです。グーマンはちょっと許されへん。すすの声似合ってた？ジェイムズ。僕はこのマスインが好きなんです。せっかく苦労して稼いだお金を全部食べてくれるんです。ああ、ほら一瞬で消えてしまう。でもそれが好きなんや。変わり者やな。うわあ、俺でも嫌やな。
そうか、俺はまだファンおらんもんな。じゃあファンゼロ人やな。スロット飽きちゃったけど、ここら辺でできることってスロットぐらいしかないんだよな。フィエスタ、やっぱ街にか、それでいいんちゃう？歌またワニエージェント敵な。お前もそろそろ追い出されるのに飽きてきたんじゃね。これ A ボタン押したら戦闘やったんか。え、戦うの？あ、逃げれるんや。 A ボタン押さんかったら戦闘にはなれへんのかな。あー、くそ、また負けた。お醤油、このマシン絶対なんか仕組まれてるだろ。やおちょだやおちょ、かけてもいいぜ。言うね。あれ、サメ肌社長はお前の顔なんて見たくねえんだよ。え、それケル君に言ってる。一回戦ってみるか。でも二人が厳しいかな。一回やってみるか。一回ベスト尽くす。バカにする、イラつかせる。一回やってみよう。やーいやーい、サメ肌社長はデーベーソ219。どれぐらい強いんやろワニエージェント。荒ぶった。あれ弱くね。2回攻撃か。ケルはすなんでやねん。マジかよ。じゃあちょっとグーマン許せるかも。バカにする、全然勝てるやん。全然いけそう。ラン&ガン、ワニエージェントいけるね。これバカにする使わなくてもよかったな。いけるいける、まあ、所詮雑魚敵か。肩すごいな。経験値は？でもお金めっちゃもらえるんじゃん。ここで、ここ探しやすくなったな。これなんやこの緑。ピクルスザメ。サメ科はピクルスに関する豆知識を知りたいか。まあ、まだ豆知識か。セットミールをくれれば教えてあげる。セットミール。いろんな種類のフルーツジュースが置いてあるから。ホットドッグだよ。美味しいホットドッグありますよ。ホットドッグってどんな方があったっけ？ごめんな。美味しいんやんな。ホットドッグ。まあ、コールドドッグよりはマシ。ってことは、おもりくんはあんまホットドッグ好きじゃないのか。あ、この人が店の人か。なんかこの数字2って。マスタードか。エネミーのすべて。ワニエージェント。あれ、折れへん。え？エネミーやろ？ワニエージェント。あ、スイートハート。衝動的で美しい、王公樹。岩の森にある大きいピンク色の城に住んでいる。世界中のナイモグラに愛されている。タイプなのか、ヒロに思いを寄せている。あのさ、もうこの話やめにしない？ワニエージェント。サメ肌社長の忠実な部下。全員社長といかがわしい契約を結んでいる可能性が極めて高い。みんな同じ部屋にいても通信機を使って会話する方が好き。可愛らしいな。ちょっとかぶれてんのか？ブルーク。私、なぜかいつも危機的な状況に陥ってしまうんです。これもその一つだったりしますかね。どうした？アンドリュー、今日はジャックポット狙っちゃうぞ。よーし、ポジティブシンキングレッツゴー。ジャックポットってようわからねえな。いや、いいかな。この人だ。ミギー。わざわざ都会からはるばるやってきたのに、こんなんなの？バケーションのつもりで来たのに、なんか余計疲れた。満足してないんやな。かき氷ジャッシュ、人呼んで万能のジャッシュだよ。わあ、牛乳、骨にいい。いいなあ。防御を上げる。
ああ。しかも200か。ああ。グーマンはマジで嫌い。にゃっほほほ。ティファニー・ダーリン。また私の勝ちだわ。今日は運がいいわね。ほら、このアサリを持っていきなさい。もういらないわ。だって私お金持ちだもの。あなたもお金持ちになってくださいまし。やったー、ありがとう。ティファニー・ダーリン。あざす。ルーシー。あ、じゃあニコ生枠返しよう。よいしょ。じゃあ、どうしようか。まあまあまあ。結構、話しかける相手が多いな。なかなかオーブリーまで行かれへん。まあ、とりあえず、もう一枠はやろう。うん、ちょっと。そして枠返すクワッチ。まあまあまあ。まだいけるでしょ。よいしょ。よいよ。1、2と。ああ。いや、だからほんま無理はせえへんから。無理はしません。そやな。身の程を知らなかんな。マスタード喫茶にいるお姉さんたちに会いたいな。なあ、この、あ、この人は。パム、すみません。未成年のお客様にフルーツジュースなんでやねん。何入ってんねん、そのフルーツジュースに。ドリュー。うわぁ、ドリュー。ドリューか。はじめまして。最近来た新人です。ここの仕事はちょっとつまらないけど、スタッフみんながすごく優しいんです。特にシルカーさんのジョークが大好き。彼すごく面白い人なんですよ。いや、ドリューはね、バリモアじゃなくてドレッシェルなんですよね。サスケ好き的には。でもドリュードレッシェルはね、未成年インコをやらかしてサスケできんなって、サスケできんというか、まあもうそらな。おもりくんサバサバしてるな。運がいい人と運が悪い人のために作られたき。確かに。ジュリア、給料がいいって聞いたからここで働くことにしたいんだけど、一回も払ってもらってない。サメ肌社長、それで社長って言えるんか。まあそうやな。うん、ドリューっていうすごいやつがおってんけどな。これトイレやんな。あ、男子トイレには入れんねや。で、このワニエージェントはさすがに敵じゃないか。P がある。P。スペースの P やな。はいはいはい。なにこれ？フォントが、バジル君というか、まあ厳密に言うと何かのフォントになってるな。その点、俺はゲイで年上好き？そう。あれ？これってテザーボールでもないよな。ん？これ首吊りか？首吊り、自殺？ツリーハウスか？ P、トイレの個室の中。右側の写真扉やと思ってたけど、これおかしいな。フェザーボールでもないよな。パンチングマシーン？違うでしょう。穴がある。俺さ、なんか入らんかった穴がある気すんねんな。なんかやらかしたな。なんかその時忘れとったな、多分。全部ちゃんと入ったり、手伸ばしたりしてるかな。スペース元彼のベッドにはやった気するけど。あ、まあ、今はスペース。ん？ビデオテープ。ラベルには重りと書かれている。え？え？何かを見れるのか？え、どっちかしか見られんのかな？
うわ、どっちかしか見られへんかった？いや、マジかよ。これ戻るか？じゃあ。え、貝の化石、甲羅の化石みたいな感じ？あ、俺や。俺ピアノも弾いとったんやな。あれ？あれ？二重人格？ピアノの前におったけど弾いてはないな。え、今バジルやったら何やったんやろ。うわー、いやー、どうしたらいいと思います？今日も俺ってかっこいいなじゃないんですよ。これ悩ましいな。うわ、どうしよう。姉妹で東の高速のところで小さいカフェをやってるんです。あ、それがマスタードカフェか。よかったら立ち寄ってください。お料理が美味しい。いいね。ラッセル、この数が合ってるってことが、つまり、ふんふんふん、スパゲッティ、いい名前な。隣のやつ、なんか怪しいんだよね。でもどこがどう怪しいのかはっきり言えないんだよね。こいつなんかだってお前の手札見てるやろ。ちゃうんかな。この数が合ってる、まあ、何かしらイカ様はしてんのかな。クロウかカーとかどっちやるな。いやー、マジでイカやこいつ。知るか、毎日朝から晩までずっと同じことばかり。まあいいですけど、一応仕事ですから。それ給料もらってんやろ。よくないでしょう。これワニエージェント邪魔やな。これ探索したいのに。これここなんなんやろ。効果で議論を呼ぶ芸術作品。こうしといて、よいしょ。ねえ、君。もうこいついいわ、もうグーマー。マジで嫌や。消えてくれ。ハッタリ用の高価な本。なやそれ。バフィの。ここすげえな。追加料金でリップパッケージを買ってよかったぜ。さっきは払い放題のバイキングがあって、夜には豆腐イベントが。参加するしかねえよな。ビリヤード、玉突きとも言うらしい。金色のヒーローサンド。は？合言葉。なんかさ、なんかこんな場所あったよな。廃品投棄場っていうか異世界か。なんか、いや、もう覚えてねえ。なんかどっかにこんなんあった気がする。セザール。ここって最高だな。今年一番楽しい。よかったな。ちょ、ワニエージェントどいてくれよ。しょんぼりしてる。もう逃げるか。あ、でも結構金は稼げんねんな。で、倒すか。カリカリ。今回のバージョンは適当にここを選んじゃったんだけど、次からはちゃんとレビューを読んでから選ぶよ。宇宙海賊隊長。これあれやんな。くぅ、ここ錆びれてんな。おう、桃ひげ。このリゾート、聞いてたのと全然ちげえじゃねえか。アサリを返しやがれってんだ。ウォリー、勝つ時があれば負ける時もある。それが世の常ってやつさ。でも私は違う。私は世の常から外れてずっと負けっぱなし。かわいそうに。ちょっと稼がせてもらおう。バカにするかな。でも攻撃を大きく下げる必要もない気がするな。ラッキースライサー。
いや、まあシンプル攻撃かな。イラつかせて、いやーいやーい、オッケー、もう一発。あれつまずかせるってしょんぼりさせんな。再攻撃、オッケー。できればパンスライサーかましたい。ほんで、いや強っ、空手噛みつき、魚人空手か。やっぱりパンスライサー、なんかおやつ食うとくか。グラノーラバー、いや、まあ豆腐食うとこ。これでパンスライサーでなあ、魚人空手や。オッケー、ワニエーゼントをパンみたいにスライスした。えぐいね。よしよし。あ、そういうなんか新しい技覚えたんやっけ。そんな記憶があるようなないような。のけものにする。あー、バカにするの。いや、新しい技なかったか。もう確認したか。ほら、ガイモン宝箱に入ったアフロ。あ、これ強いな。え、これ強くね。メガホン全体ラン&ガン上段。待てよ、装備ケル君、攻撃と素早さはもう倍くらいちゃうもんな。長弾より乱、長弾3発。長弾 ?36×3。あー。30消費で 36×3。いやー、まあ、どうなんやろな。4つまでしか無理やもんな。イラつかせるいる。え？あ、俺今冗談って言ったっけ？なん、あ、じゃあ冗談。俺が言うたん冗談や。俺が言うたん冗談です。呼んでないです。でもこれメガホン。いや、でもアイテムで使えばいいか。コストでかすぎるな。こいつ。ルール。あれ？バス間違えたかも。滑舌が悪かった。致命的やな。ここ、広告の写真と全然違うもん。いや、それは多分広告かな。古代広告やねん。ヘタレバスケット。今日、スタッフの人にぶつけちゃったんですが。そしたら、大バカ者って言われて、頭突きされて、向こうの壁まで吹っ飛ばされました。知ってます？頭突きってすごく痛いんですよ。僕は知らなかったです。オーブリはいつもそれやってくれとったやな。オーブリーには会いたいけど、ちょっとですね、ずるいんかな。バジルバージョンのビデオ見てもいい？まあ、でも俺バージョン見てもあんま分からんかったけどな。その必要はないかな。セーブ開けてロードしちゃおうかな。スイートハート城。上書き。で、ロード。オッケー。ちょ、見に行こう。いじってくるね。俺があれやろ？あの、ツイッターで、なんか、俺がフォローしてる漫画家の人がリツイートして回ってきた漫画を、まあ、評価したツイートやな。いいじゃん。内容に自信はあるってのもいいじゃんって思いました。いいじゃん。素直に書いただけですけど。俺が引用リプしてるのに相手何の反応もしてない。なんかその元のツイートで、なんか感想くださいみたいな感じやったけど、いや、
いいいいいい。だからまあ感想くださいみたいな感じだったら多分目を通してはくれてるんじゃん。多分そのなんていうの、なんか反応を求めるってさ、まあちゃうやん。まあ、反応があったらさ、お反応あったとかさ、なんやったらさ、あの俺の配信にさコメントでもしてくれる可能性も数パーセントあるんちゃうかとか思ったけど、全然そんなことなかった。もしなんかコメントで来たらさ、律儀ですねって言おうと思ったけど、全然律儀じゃないけど別に何もあかんくないよ。うちのジタダが感想を書いたんですよ。いいねもしないんですか？え、でも俺みたいにいいねのハードルが高い人かもしれないし、別に全然いいよ。俺がもしかしたらフォローしてたらなんかあるかもしれないな。相互フォローとかじゃないと特になんか返さん人、なんかさ、なんかツイッターのさ、なんか変な文化あるやん。なんか FF 外から失礼しますみたいな。俺あれ気持ち悪いから苦手やねんけど、なんで気持ち悪いって感じるか知らんけど、なんかそういう人かもしらんし、全然。じゃあバジルのビデオテープいきますわ。か確かに何の反応もなかったでな。俺なんて義務ではそうやんな。じゃ あれやで、あの義務高評価してくれてるやんな、 YouTube に。あのさ、あの Twitch のさ、エクスポートっていう、Twitch のアーカイブを YouTube にやるみたいなのが、なんかちょっとバグっててんけど、あのバグっとってあれうまくいかへんなって、トントントンって、なんか1個の動画で 2,3 回押したりしとって、それがさ YouTube に上がっとってんけど、それにも高評価ついとったらな。その辺はさ、あの察してくれ。あれ全然ちゃうから、あれあの勝手になんかもう上がっちゃった、なんか遅れて、時間差何日も時間差でさ、そうなんか勝手に投稿されとったけど、あれ分の動画はもうあのこっちであのダウンロードしてアップロードしてるから、まあ、わざわざあれはもう全然、まあ、消しといたけどさ、別にすまんな、律儀な義務高評価を無にしちゃったわ。じゃあ見ますか、バジルバージョン。なんやこれ、下向いてる。怯えてる？よね？病んでる。どうあるな、ええ顔はしてる、ええ顔してたか。そりゃホラー映画撮ってる監督やったらそう思うかもしれんけどさ。ええ顔しとったかな、人によるな。 S の人が見たらええ顔やったんかな。ちょっと行くか、オーブリーに会いに行こう。うわ、もう奇跡の余計よし。え、マリちゃん、はい、ボス戦ってこと。このエレベーター、かっこいいだろ。香水のせいだよ。タバコの匂いがするんだよな。お、マリちゃん。うん。こんにちは、二人とも。右側にもマリちゃんおったんかな。オーブでは確か5階。これちゃんと2階、3階、4階ってあんのかな。あれ？なんで動かねえんだ。あ、そうだ。忘れてた。すごいカードキーが必要なんや。その歌の元カノ、印税をちょっとくれんかって言ってた。どういうこと？え、ほんまのエイトの元カノ？俺全然知らんねんな。私の歌でしょ。マジで？すごいな。マジなんや。怖っ。で、しかもそんなまんまやったん？まんま当てはまる人やなんかな。それもそれでちょっと怖い気するけど。なんか自分のこともろ歌われるって考えたら、それもそれでゾッとするな。まんまなん？ちょっと。まあでも、なあ。なんか、エイトの見た目が、なんかいい人そうな、いい人ではなさそう。
その悪い人って意味じゃなくて、いい人そうな人だよな、あの人。だからまあそういう、そうね。だそういう二人やから付き合っとったんやろな、過去。俺のカードは取り上げられた。いつもなくしてるからって言われてよ。カードが勝手に消えたんだって言っても信じてくれなくてさ。他の回で探してみようぜ。どっかにすごいカードキー落ちてないかな。芸能界でのし上がるなんてみんな計算高い。計算高いか。お寿司。一応ここでセーブしよっか。はい。これだから1回やんな。で、こっちも一緒？一緒やな。ビーチ？ビーチ行ってみるか。OK。ビーチね。これ敵？ちゃうわ。ゲップも。ゲップもだも？ゲップも以外の何者でもないも？ゲップも。いいね。ちょっと気に入った。これなんや。あ、なんかあるな。ピザか。スイカいいね。サンドバッグ。サンドバッグって装備か。サンドバッグ。ケルの写真が貼られている。装備者はイライラ状態でバトルを開始。はい、なるほど。悪そう。BGM は？でもこのバニーエージェントは敵対じゃないっぽいな。話しかけよう。ここのロッカーで物がなくなったりしても知らんから。貴重品は家に置いてこい。カードキー探してんねやんな。ないか。ワニと俺が悪そう。ポエム集。カードキー、カードキー。カードキーがあるとき、腐った牛乳。なんだろ、500。腹立つわ。マジでグーマン許さん。わあ、わかる。わかるよ。マジでグーマン鬱陶しいよな。食べ残しの魚をレンチンしたの誰だ。ふざけんな、マジで。これか。フィッシュタコス。フィッシュタコス。ケル君が活躍するパートあんのかな。フィッシュタコス。ハート200、いいね。子供は飲んじゃダメ。おーい、ピザ持ってきたぞ。ピッツァ。ピザ大好きなんやな、おもり君。請求書がいっぱい。いいえ。株価が上がっている。うちの株は値下がり。いえ、値上がりです。驚くほど値上がりしてます。ゆっくりしていきな。なーに、戦ったりしないぜ。少なくとも今みたいにオフの時はな。なんかこいつ、ええな、物分かりいい。ワニエージェントや。ただカードキーね。地下1階は何もなかったな。探し漏れがなければ。ゲップボン。ゲップ王にはまたどっかで出会いたいな。2階行きましょう。2。 あ、ラッキー。あ、ハッピーやった。ふきふき、ほい、ふきふき、ふきふき、ふきふき。どの辺がキリやろな。俺の活動限界近づいてきてる。デイジー、何を書いてもいいと言われましたので、お花をいっぱい書こうと思います。上限。私はじゃんけんチャンピオンである。俺じゃんけん嫌やねんな。もう何も選ばんとこ。最初はグー、じゃんけん。はい、逃げるというのか、この臆病者め。
まあじゃあグーマンへの渾身のパーでいくか。金取られへんやんな、まさか。取られたら怒るで。何？ほう。あ、買ったんや。学ばせてもらったと挑戦者や。え？はぁ？上限。上限。マジかよ。で、なんじゃ？加減じゃん。え？は？消せるとかないのか？そしたらここにお化けがおるとかじゃないの？顔のない人形。ここにあるべきものではなさそう。ええ。なんじゃこれ？マジで？勝手に？いやいやいや。CM、また。その仕事、もっと効率的にできたらいいのにと思ったことありませんか？私たちにお任せください。しかも今ならアタッシュケースがついてくる。超お得、お電話をお待ちしております。ですって。顔のない人形が寝踏みするようにこちらを見ている。で、これ押すのか？なんなんこれ？どういうこっちゃ？え、何これ？一回出て、で、また入ったら、また同じ位置にあんのかな？あ、そういうことね、OK。理解、理解。だから理解はしたけど、え、それだけか？もうようわからんな。わかったけどわからん。あ！君は、特大ワゴム。え、防御大きくダウンか？特大ワゴム。あ、大ダメージ与え。いいね、ボス戦で使おう。前髪。上司に仕事をいろいろ頼まれたけど、何にもできないからって、ベッド試しがかり。ふむ。このベッド、確かに気持ちいい。ベッドベッドした。なんで？え、これカードキーじゃね？すごいカードキーじゃん。すげえ、すごい。すげえ、すごいカードキーゲットだぜ。これで5回までいけると。ただこれまだ2回やんな。CM。天然素材だけで作られたから、どんな敏感肌にも優しい。写真でもわかる劇的な変化。腹筋にも。腹筋にも？スキンケアはナチュラルなもので、新しい自分に生まれ変わろう。諦めないで。んじゃあ、これで5回いけんねんな。2回まで行ったと。どうしようかな。終わっとく？じゃあ今日は。3回、4回だけ行く？まあ、どっちでもいいな。はい。あの漫画のやつ、俺以外にはありがとうって返信してた？いや、その人はさ、フォローしてるんじゃん。その人はフォローもされて、コメントもらったら返してるんじゃない？え、その人はフォローしてへんのに？もしそれやったら。いや、わからんけど。俺はだからフォローしてたら、反応したんかな。でも多分さ、なんか引用リツイートってさ、なんか通知行くやんな。だから多分、感想は届いたんちゃうかな。まあ別に俺の感想は、なんかその、なんでもなかったかもしらんけど。ただ俺は回ってきて、呼んでみて、うん、まあそのまま、なんていうの。まあ俺の配信とか見とったらわかるやろうけど、もうそのままただ思ったこと読み終わって、いいじゃんって思って。で、ツイートしようと思って、元のその人のツイート見たら、何だっけ？なんか内容に自信はあるって書いてはって、え、あ、そうやったんや。
や、いいやん、その姿勢って思って、まあそういうつぶやきしてんけど。まあ別にええよ。再度繰り返されたな。いいじゃん。内容に自信はあるってのもいいじゃんって思いました。やめてくれ。どういうこと？今度からそれでつぶやこうってどういう意味？その構文？自堅構文？そんなつもりじゃなかったね。その時そう思ったからそうつぶやいただけやったね。じゃあまあ今日はこれで終わるか。なんかまたいつ切りが悪くなるかわからんしな。自堅構文生まれたか今日は。小泉構文。小泉構文何やったっけ？なんか、なんか繰り返してるみたいなやな。なんか念押し的な意味合いで使ってんのか知らんけど、それなんか、通ってるみたいなやつやんな。小泉構文って。すべの動画が消えるやつ。ウィスパーに貼っておいたから使いたまえ。それほんまよくわからんねんな。快適なネット生活が訪れる。へえ。それって、あれかな。俺の、このパソコンで、YouTube を見てると、広告が消えんの？かな。っていうことやな。このパソコンで YouTube を見る際の広告が消えんのか。なるほど。なんか若干怖いけど。まあ、また見てみるわ。ふんふんふん。あれ？唐突な山汁。え？山汁、今から？それは、どういうことや？あの、このコンチャの、なんか、お疲れみたいなバージョンってないのかな？え、ってことは、ほんまにコンチャって感じなんか？じゃあ、もうちょっとやるか？他の広告も消える。山汁が来た。あってどういうこと？あってどういうこと？あ、もしかして、今、終わろうとしているって感じ？じゃあもうちょいやるか。じゃあもう一枠だけいくか。いいよ。いいですよ。まあ、まさかね。山汁がどんだけ重りのことする知らん。あ、それで言うとさ、うん。めちゃくちゃまあ脱線してるけど、山汁は、重りを、なんかツイッチってさ、ゲームフォローできるやん。山汁は、重りを好きでフォローしてて、で、その中に俺がおったって感じ？でもどうやってこの配信にたどり着いたんやろって前思ってん。じゃあもう一枠だけ取るか。じゃあそれ、3階と4階だけいっか。5階はさ、ちょっとオーブリーのところやから、話進んじゃいそうやから。3階と4階だけ行きます。ニコ生、まま一応枠取っとくか、一応ね。一応じゃあ枠取りますわ。いいよ、3階と4階を探索しよう。5階は多分話進んじゃうから。ツイッター相互フォロー。あ、俺のツイートかよ。マジで？え、めっちゃ申し訳ないけど、俺相互フォローかな、マジで。あれ、マジで申し訳ないけど。ほんまに？もしかしたら一方的じゃない？せやったらごめん。俺山汁のツイート流れてこうへんねんけど。どうする？おい、な、こいつ相互フォローじゃねえのかよ。おい、じゃあもうみんなやめようってなった？山汁人狼？ツイッター、そう、ちょ、確認しようか。嘘？俺、山汁ツイートしてない？え、すげえ、俺の、あれ、なんか通知ついてるな。待てよ。
今知っちゃった？ちょっと待てよ。なんかなんとなくさ、開いちゃったらさ、タイムラインさ、一番上までしちゃえへん。誰やこいつ。ユートマンって人にフォローされた。なんか今の話の中でやったらさ、山汁か。え、このユートマンが冗談なんかな。ああ、はいはい、冷たい配信者は。マジか、山汁。総合、俺、山汁からしたらとんでもない発言かもしらんけど、多分な、俺フォロー外したとかじゃなくて、俺は多分山汁をフォローした記憶ないです。ごめん。でも俺は山汁を知ってたよ。誰やこの人。なんかユートマンっていう人にフォローされたわ。ユートマンの最新ツイート。体調が思わしくないので少しだけ動画投稿休みませんって。俺と一緒やん、ユートマン。ユートマンも体調悪くなるタイプか。いいね。フォローバックしようか？誰かしら。ユートマンは重りやってんのかな？なんか重りから俺にたどり着いたんか。ユートマンやまじる？されてないが大泣きしてる。マジか。ちょっとでもユートマンちょっと別枠や。ユートマンフォロー。わー、ユートマン。あれも。俺、ちょっとまたこれもう 大脱線やけどさ。もうこれ今全然もう重りの配信じゃないけど、まあええやええや。別にええねん。なんでもありやねん、俺の配信は。なんていうのかな。ツイッターさ、フォローしたままでもさ、ミュートってなるやんな。それやったらタイムラインにフォローは解除せへんくて、なんかツイートが出んくなるみたいな。なんかさ、ツイートやたらと多い人とかさ、山汁が当てはまるかとか全然わからんねんけど、一回もほんまごめん。ほんまごめんなんかな。やっぱフォロー、相互とかすべきなんかな。もういいよ。ここは重りじゃない？あれ？なんかな、なんかさ、なんかこう難しくない？山地？重りじゃなくて？俺が今プレイしてるの山地か。俺山地にフォローされたっけ？ちょっと待ってな。見てみるな、俺。フォロー、あれ？あ、フォロー増えてない、ユートマンか。俺山地にフォローされてる？されてるわ。めちゃめちゃされてるわ。めちゃめちゃされとった。だから山汁的にはあれなんか、ちょっと待って、もう一回山汁見ようか。やっぱさ、フォローってさ、くっそ前じゃない？多分そうかな。でも俺そっからさ、フォローされてないから。くっそ前じゃないねん。こんな悲しいこと言わさんといて。そっか、山汁も結構フォローとフォロワー同じぐらいの数やもんな。まあやっぱそうなんか。多分あれやな、タイミング的にさ、グッチョンと青汁に挟まれてるから、俺の、オートチェスの、水スピ杯第2位の、ブログ投稿とかかな。ブログ投稿じゃなくて第2位の、になったっていう結果ツイートかな。がきっかけでフォローされたんかな。俺な、これもう難しいねんな。タイムラインがさ、めっちゃ埋まんの、さ、気になれへん人もおるかもしれんけど、俺はさ、なんていうん。なんかタイムラインいっぱいあったらさ、ちょっと、げんなりするなって。あと、ま、俺がだからフォローせえへん、まあ、今からフォロー絶対せえへんやるなって思うのは、なんか質問箱そっとミュート。なんかな、なんかミュート、いや、わかるよ。そっちの方がなんか、いいんやろうけど、なんかなーっていう。だから俺、ちょっと前も、なんかフォローしとったゲーム実況者の人、その人めちゃくちゃリツイートとかすんねんけど、で、俺が嫌いなツイートで、質問箱と、あと、
あの食事なんかあの、うん、食事の写真ツイート、それ苦手やねんけど、なんかそれがあったタイミングで、なんかもともとこの人を、まあ、マシュマロとかも苦手、そう、なんかあの無駄になんかでかいツイート、なんかでその人をあのいいやって言ってこう思ってんけど、なんかこうミュートなんかミュートってなんかなっていう思っちゃって、うんうん、俺ミュートされてなかったんやな。あのさ、またほんまにこうもうこれ思い出じゃなくて山地やけどさ、俺がさニコ生を、ツイートしてたの多分山汁じゃ知ってるやんな。今はツイッチをツイッターにシェアしてんねんけど、ニコ生とツイッターを連携させとった時期があってんな。でその時って俺あの一般会員やから30分枠で、そっかじゃ山汁は俺がツイートしてあの何の反応もなかった、そのいいじゃん、内容に自信はあるってのもいいじゃんって思いましたっていうツイートも見てるんや。恥ずかしい恥ずかしい。すげえ流れてくる。あのニコ生、そうあの一般会員、俺食事ツイート多いからフォローしなくて、ああそっか、あごめんごめん。まあだからなんかあのやりとりってなったらいつでもあの配信来て、うん、あの何でもいいんで。作者に唯一反応されなかった引用ツイートほんまになんかなんか悲しく、なんかそれ言われたら悲しくなってきた。俺何とも思ってなかった。いいじゃん、内容に自信はあるっていうのもいいじゃんって思いましたっていう。どうやらあのこれがあの自宅構文らしいです。あの使ってくれ何かを褒めるときに、でもさ内容に自信はあるってそれに書いてないと使われへんか。自宅構文として機能しなくない。あでもその鍵括弧の中は好きなに変えれんのか。なんか例えば本田圭佑か、リトルホンダとか、自分の中のリトルホンダがいう発言を受けたら、いいじゃん、リトルホンダってのもいいじゃんって思いましたか。汎用性あるな、自社だ構文。まあ俺もその引用ツイート来たら見なかったことにする自信はある。あーいやまあわかるよ、ちょっとなんか痛いやつやなってことやろ。なんかちょっと上からな感じとかさがなくもないというかさ。でもまあ俺が評価してる、俺の感想やからさ、それは人から見たらまあ上からな感じ。まあでもそれがなんか素直に思ったことやってんけどな。いやまあまあまあ、だってホンダリスペクトじゃない。でもホンダ圭佑フォローしてるけどな。それはなんか俺がだいぶ前に YouTube で配信しとった時に喋り方がホンダ圭佑に似てるって言われて、あのその時点で私俺ホンダ圭佑フォローしとったな。多分いっちゃん最初とかちゃうんかな。なんか有名人やからかな。ホンダ感あんねや、やっぱ。でも俺ホンダ圭佑あんま知らんねんな。一応フォローもしてんねんけど。ごめんな。山汁フォローしてへんのにホンダ圭佑フォローしててごめん。でも俺はホンダ圭佑よりかは山汁の方が好きやで。なんでか。配信に来てくれたから。ていうかホンダ圭佑。いや、本田圭佑やったら笑うでな。いやでも食事ツイート多いんやろ。ごめん、あのフォローせえへんけどごめんっていうフォローはするわ。それで勘弁して。ツイッターでフォローはせえへんけど、でもなんて心のフォロー、ツイッターじゃないやん。俺今左手をちょっと軽く握って胸に当ててんねんけど、心のフォローしてるから。なんかツイッターのさ鳥の形ってさ、なんかこう心臓の形にも見えなくもないやろ。なんかハートというか、なんかこう心と心で相互フォローであろうよ。なんかいい感じでしまった気したな。これ山地の時間これどうする全然意味わからなかった。山地の動画に、山地の動画、山地の動画なんか上げてる、それごちゃなってない。あれあれ、ゲーム実況者ユートマン、ユートマン過去ゲーム実況やろ。山汁って動画上げてないっけ。フォロワー
山汁オートチェス楽しいです。バトグル始めました。リングフィット、なんかリンク貼ってないけど、山汁って配信者なんやったっけ。山汁はまだオートチェスやってるんやな。俺はオートチェスはなんかモチベーションが、あ、ちゃうやんな、ユートマンとは多分そう、別人別人。なんかたまたま今ユートマンからフォローされとって、あ、これマジで冗談は何、まあ冗談、このボットンって書いてあるのが冗談やねんけど、冗談は何のこっちゃかわからないのけど、オートチェスっていうゲームがあって、でそれを結構好きでやっててんけど、なんかモチベーションが結構下がってきてるタイミングがあって、でそこで、まあ、頻繁になんかアップデートがあったんかな。でとどめになったのが、これだから山汁は分かってくれるかもしらんけど、自分の盤面から他の人の盤面見に行くときに煙が出んねんな。てか俺のことフォローしてくれてたんやったら、そのツイートも見てるのかな。なんかその煙のモクモクがアップデートで変わって、なんか強くなってる。だからすごい目に刺激的やってんな。で、じゃあオートチェスマジで無理になってんな。今からヤバジルとオートチェス対決で、白黒ってどういうこと、白黒ってどういうこと。俺ヤマジルと白黒作る必要あるか。心の相互フォローになったのに。で、オートチェスもう無理になってん。いつの間にか戦ってたなあ。全然白黒つける感じじゃないよ。山汁伝わるかな。なんかどっかのアップデートから他の人の盤面見に行くってオートチェスにおいてまあ必須やねんけど、それやったらもう煙がモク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 ってなって、目チカチカとしょうがなかったよな。でもああもう俺無理やってって、よいしょ、煙不評。そうそうそう、まだあるでな。なんか最近ちょっと前にあのコーヒーのツイッチ配信で久しぶりにオートチェスつけてみて、わコーヒーやーと思って、見とったな一時ミラティブでって思ってて、相手の盤面見た時に煙が強かって、あ無理やってなってでさあねって思ったわ。ゴースって感じっていう、ちょっと冗談わからんかったけど、あのわからんやろうけど、オートチェストークでした。丸。そうなん、これ山汁にフォローされとったんやな。え、で山汁は重りキプレイなんかな。丸。それで来てくれたんかな。なんか なんかたまたま、まあ分からんけど、山汁を深掘りした。そうかな。おもりの存在もこの前知った。へえ。一回コメントしただけでここまで掘られるとは。ああ、そっか。でも、まあ、俺がだから、全くさ、知らん人やったらさ、何にもないけど、俺、山汁知ってたから。だから、結構な、なんか、動物ターバトルとかオートチェスで言うと、まあ、一方的に知ってるとか、なんで俺知られてへんの？で、まあ、しゃあないけど。ああ、もう一個トークしたけど、でも、冗談置いてけぼりになるもんな。俺が桃の配信で滑った話は知ってんのかな。じゃあマジで俺がじゃあツイートしとった意味あったんや。する？そのトークだけして終わるか。そうやねん、俺いつも滑ってんねん。でなんか言うたらなんかちょっと悲しくなっちゃうな。でも俺的にはな、まあ俺好きやねんけどな、俺的には俺はもう滑ってんのが面白いんだけどな。滑った話知ってんのかな。もう一回言ったらなんかまた変な汗かくな。じゃあもう最初から話すか。オートチェスの日本代表を決めるっていうのがなんか話が出てて、なんか国別対抗戦みたいなのをやりますみたいな。で、モモモっていうオートチェス界隈のまあ中心的な人がリーダーになって、で、何人か選抜して戦うぜみたいな。で、それを、なんかその、募集しますみたいなのがあって、
その時点で俺は一応オートチェスそんな激うまじゃなかったけど、一応レート帯で言うと最高ランクに上がれてて、だから一応なんか最低条件は満たしてるかなみたいな感じで、でも大会なんか出たこともなかったし、もちろん海外との絡みも全くなかった。これ単独やってずっと。でもなんか日本代表ってさ、まあワクワクするやん。でまあ 1% でもチャンスあるんやったら、ちょっと応募してみるかと思って、なんかエントリーフォームみたいなでこう自分のさレート、ランク、一番上がクイーンやねんけど、今シーズンクイーンで前シーズンキング3ってこうキング3って1個下やねんけどとか書いてて、で最後のうんあのアピールのところに俺大会出たこともないからやばって、でしかもその絡みもないからって思って、まあ、痛いんやけど、ガチで俺がまあ素直に思った、そのさっきのさいいじゃんと似ていいじゃんとまあ似てんねんけど、まあだって同じやからな人物が、オートチェス実況が面白いって書いてる、そのアピールの欄に。俺にはもうこれしかないと思う。俺個人でずっとやってて、視聴者もまあおらんかってんけど、でも俺は俺のオートチェスが一番面白いなと思ってて、あの海外の人とかみんな見てたけど、俺めちゃめちゃ見てんけど、オートチェス、俺のオートチェスが一番面白いなって俺はまあ思っててな。もうだからもうこれにかけるしかないと思って、オートチェス実況が面白いって書いて、なんかそのエントリーして、でそしたらモモモの配信が始まって、日本代表みんなで決める配信みたいなのが始まって、であれって思って、でそれ見に行ったら、モモモ曰くその自分がキャプテンとはいえ自分がこう決める、自分に責任があるのが嫌ってことで、そのモモモの配信にはオートチェス界隈がまあみんな結構集まってたから、まあチャット欄とかみんなでまあ大体この人でしょっていう風に決めようみたいな、その俺が決めるってのは嫌みたいな感じでなってて、でそのオートチェスやってて、かつちょっと外国語も行ける人が、まあマネージャーみたいな感じでいてはって、マルコって人やったかな、でそのモモモとマルコの2人が声出しながら、エントリーフォームを見ながら、あの1人ずつこの人が応募してくれてみたいな風にやるっていう配信が急に始まってて、それなかったよ、あの事前に誘導されてなかったよ、そんな配信があるなんて。で俺はさ、そこにもちろんさ上から見てたらさ、ジタダって書いてあるね、あ俺やと。で横見るやん、今シーズンクイーンで前シーズンキング3で、なんかアピールポイント、オートジェス実況が面白いって書いてあるねんな。それは俺が書いたから。でも配信乗るなんて思ってない、俺はこのなんかそのなんかこう 1% にかけてさ、なんか届けって思って、こう渾身のなんていうのアピールポイントとしてさ、痛いかもしらんけど書いたのに、それが配信上にこうバッてこう表で載ってんねんな。であやばって思って、でもゾワゾワして上から順に行かれて、あかあかあかあ、俺の番来るって思ってて、そしたらジダダって言って、モモモがジタダさん、あこの人配信来てくれたことあるみたいな。俺1回ぐらいかな、1回2回ぐらいモモモの配信に、まあ、コメントとかモモモがなんかみんなでオートチェスやろうよみたいな時に1回入ったことがあって、あこの人ちょっと知ってる、名前見たことあるみたいな感じやって、右に見たらオートチェス実況が面白い、みたいな感じで、モモモの配信で、俺は自分の配信のみならず、あの人の配信でも滑ったんですよね。はい。これがあのジタダの滑った話です。滑らない話じゃなくて。その時の俺の、なんか、だからその界隈にもおらんからな、俺は。だからその内輪で、こいつ痛いなみたいないじりとかもないねん。終わろか。そうやね、うん。もう、変な汗かいたわ、マジで。むちゃくちゃ恥ずかしかった。それはね、YouTube に多分残ってるな。あの、俺が滑ったっていう話。恥ずかしすぎて、そう。
共感性周知やでな。そう、俺も恥ずかしすぎて、もうこの恥ずかしさはなんでこんな恥ずかしいことになったのかっていう経緯をしっかりなぞろうと思って、でそれをなんか話した動画が多分当時の YouTube ので多分上がってると思うんだけど、こういういきさつでした。でも知らんかったんや。じゃあ言わんかったよかった。俺が滑ったバレてるかなと思って、オートチェス界隈。その日本代表を決めるっていう配信とかさ、多分その時都合があったで、その時オートチェスちょっと盛り上がってた界隈的には、だからみんな見てるかなと思って、でそのみんなが見てる中で俺はオートチェス実況が面白いっていう文言一つで滑ってました。唯一滑ってました。でそれはもう完全にスルーされて、まあなんていう、順当なうちうちの大会とか、まあ海外の大会とかでも実績がある人が選ばれて、俺はそれを応援したとさ、って感じでした。山汁知らんかったんだ、言わんかったよかった。みんなで変な汗かいたな。それは全然恥ずかしくなくないか。むしろ誇れるんじゃん、チャットのスピード。これはだからジョーダンが今これボットンっていう名前やねんけど、これかな、ジョーダンやって。これまずこのドエの部分がさ、ドエなのかさ、なんかドーなのかわからんねんけど、これ別赤やねん、ジョーダンの。でボットって言われて、ジョーダンのアカウントが一回バンされたから、それは復旧したけど、ボットって名前つけてアカウントを別で作って、ジョーダン。だからボットンやけど、ジョーダンやね。これ何の話してんのよな。なんただコメント打つの早かっただけやのにな。よいしょ。もう重りから終盤は山地やったら、山地でもなかったような気するけど。そうね。てなわけです。ああ。アメリカ？まあでも主語はでかい。主語でかいとようわからんよ。主語でかいのはやめよう。主語でかいと、なんかブレるんで、本質と。まあ、ツイッチの今回の対処が、ってことね。まあ、そうやって感じる気持ちもわからんくはない。だってツイッチアメリカだもん。いや、まあ、そうやけど。アマゾンなんだもん。ややこしいな。ややこしいな。だってツイッチアメリカだもの。アマゾンなんだもん。じゃあアメリカじゃないじゃんみたいな感じ。ごめんな、この3人とも。だってアマゾンの子会社だもん。どうなんでしょうね。確かにな、5番。謝れへんねんな。もう寝ていい。すまんな、山汁。全く重り見れんで。まあ、もしよかったらアーカイブでも見てくれ。もうじゃこれセーブせんでいいよな。セーブしてたらこれ何にもしへん。じゃあ終わりますか。終わる？てかもう山城は寝たか。じゃあまた元気な姿でお会いしますか。次回を楽しみにしてる。あ、嬉しい。嬉しい。こんなに他の人の配信でも滑るようなこの俺をフォローされとったことにも気づかへんかった、こんな鬼の血を引くこの俺を楽しみにしてくれてありがとうやな。もうその一文で救われたわ。もももの配信で滑ったと耳キーンになってるわ。あれ、耳キーンになってます。どうした？体調がやっぱそろそろ限界か？じゃあ終わるか。あと10秒でちょうど2時間やし。終わります。おしまい。